皆さんこんにちは。セイキンゲームズモンスターストライクへようこそ。どうもセイキンです。すいません、ちょっとね今、夜中なので声がちょっと小さめなんですが、あのね、もう画面見てもらえば分かるんですけど、これ、今ね1月2日の、真夜中なんですよ。で、新春ガチャ、1月1日に引いて、引いてっていうか、まあ、時事金に引いてもらって、なんとね、あの新春のガブリエルが当たったんですけど、それでまだねオーブね、もう1回10連できるだけ残ってたんですけど、まあガブ当たったしもう引かなくていいかなと思って、そこで動画はね終了したんですけど、でも正月だからあのおまけも出るじゃないですか。で、まあまあもう動画はねいいかなと思って、自分で引こうかなと思ってね、今ね一回こう引こうと思ってやったんですよ。そしたらこうオーブが飛んでって、あのドラゴンに弾かれてまさかのこれもう一回って出たんですよね。だからね急遽これ今動画回してます。まさかの確定演出来ちゃったんで、これはねもう皆さんにお見せしたいなと思って、何が出るかっていうとこですよ。それにしてもついてるよね。絶対当たんないと思ったからね、動画撮ってなかったんですけど、まさかのもう一回来ちゃって、もしかしたらルシファーとか来たらやばいよこれ。それかもしかしてパンドラ、まあそれどっちか来たらもう今年は最強です。いきます、ストライク。何が出るかな。まあ10連なんでね、止まった。マジでマジで言ってるかこれ。もうポンちゃんちょっと喋っちゃってるからね今ね、とか言って、あすいません、うん、ここにいるんだけど、これやばくないこれ。パンドラ、これパンドラでしょこれ。マジで言ってんのかよこれ。すごい、本当に昨日の続きでもう70いくつかな残ってたオーブで今10連引いたんですよ。マジかよ。やばいね。もう一回止まったんだけど、何これ。これはちょっと知らないな、これなんだろうね。マジか、うわぁ、重心量も多いな。いやぁ、もう本当にありがとうございます。ちょっと声がね、張ってなくて申し訳ないですけど、マジでやばいな、今年。だって、今20連しかしてないんですよ。10連、最初の10連でガブが当たって、もう10連で、今、これパンドラでしょ、これ。パンドラだよね。やっぱりパンドラだ。マジか、やばいね。しかもこれもタスが振られた状態なんだね。やべえ、これやろうと思って当たるもんじゃないんだよね本当にね。あの本当にまあ2017年頑張れと言われてるような気がしました。ありがとうございます。皆さんもぜひいいモンスターを当ててください。パンドラ、ルシ、ガブ、当たることを祈っております。またお会いしましょう。 See you next time。Everything's gonna be alright.